あ、なんかソングいっぱい入ってますね、これ。ちょっといろんなの聞いてみようかな。最初になってた時には自分的にはなんかこうそこまでグッとこなかったんですね。で今全部一回下げてこれだけ残してでちょっとこれを足したのかな、これじゃないな、これか、これだ、うん、これをこのくらいのちっちゃい音量で足したんですね。でこれをやるとなんかこう、うん、このバランスが好きかなっていう風になったんですよ、今自分の中で。なんか音が少ないとこうなんかうんいろいろこうなんかここに音を次になんか足したい音がこう聞こえてくる感じになるというか、うん、ああこれサンプリングネタに面白いかもしれないな。いつもねこういうのいじってるとこの中で完結するのをいつも窮屈に感じてしまって、すぐなんか MPC-10 とかにサンプリングして自分で好きな風に音を足していきたく なっちゃうんですよね。エンジニアの人とかは多分これ嫌がると思うんだけど、これでミックスするっていうのは多分普通に音楽で遊ぼうって人はこっちの方がいいと思う。今これメインでこのあこっちか黄色が鳴ってたのか、この黄色のちっちゃくギターのアルペジオの音でこうなんかのスケールでこうペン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 ってこう鳴ってるのが気持ちいいんですね。でそれにそれを今ずっとこう鳴らしっぱなしにしてた状態で何分か今経ったと思うんですけど、この声かな、うん、この今今この鳴ってるこのバイオリンみたいななんかしかもこうちょっとザラッとした感じのこのバイオリンがこう入っていくと
いいですね、これなんか。この感じ。音色がね、これちょっと何て言うんだ、この音色のこの感じはヤマハっぽい。これはじっくり一個一個のそのパターン自体を詰めていくような、そのなんかそういうちょっとハマり系の雰囲気が、構造的にもなんかこのデザイン的にも音色的にも、まあ地味でちょっと深いなこれ、うん、まあちょっと民族系っぽく、どのパターンも今聞いたいくつかはそういう風に聞こえたんで。なんかケルトとかね、なんかそっちの音に聞こえるんですよね、これ。うん。なんかあっちのね、イギリスの方の北の方の雰囲気ですよね、これ。まあ、1回目はこんな感じかな。うん。またちょっと、思ったより深いですね、これは。あとなんかここに MP3 ってのがあるな、これなんだ。おうおう、そうか。MP3 を再生しながら遊べるんだ。次はじゃあこれを MPC1000 と並べておいてサンプリングしてやっていこう。その方が多分ね、その路線でいきます。よし。